いやー、こっちの方がきついよ。なかなか途中やばかったね。はい、焼山から途中で曲がって、猫峠の方、いわゆる裏猫かな、行ってるんですけど、ここ結構きついね。8% だけど、それでもやっぱり登ります。10% だよ。きついはずじゃん。長い。長っ。これはきつい。いやー、こっちの方がきついよ。なかなか途中やばかったね。やば。着いた。やっぱこっちきちい。着きました。